はい、どうも皆さんこんにちは、こんがりです。というわけでですね、本日もバトルブレイクアウトやっていこうと思います。はい、ということでね、本日使っていく武器はどうでもよくてですね、なんと本日めちゃめちゃ強いタクティカルアイテムがね、実装されたのを皆さんご存知でしょうか。はい、ということで、早速見ていこうと思うんですが、今回はね、ケイラさんから買えるものになるんですけれども、こちらのですね、スモークグレネード SG30 っていう名前のね、スモークがなんかまあ解放されたわけですよ。一見ね、何の変哲もない、まあ、グレネードなんですけど、まあ、遅延が2から 2.5 秒、そして有効範囲が中で、効果時間も30秒。おいおいおい、こんがり、ただのスモークグレネードじゃねえか、かっこいいだけのって思うでしょ。ちっちっち、説明文見てください。使いやすく素早く引き出せるスモークグレネードは、激戦地で戦うチームにのみ与えられる。特別仕様の導火線は素早く作動するため、倒れた負傷兵が自らスモークグレネードを作動させ、チームの行動をカバーできる。ってことでですね、これめちゃめちゃやばいことが書いてるんですよ。後半2行見てください。倒れた負傷兵が自らスモークグレネードを作動させるっていう、これね、遅延アイテムなんですよね。延命治療ができるんですよ。皆さんよくね、うわ、ダウンしちまった。あー、ここにスモーク欲しいな。スモークさえあれば隠れることができるのにって思うじゃないですか。こんな時自分でスモークを引ければっていう、そのかゆいところに手が届くのがこのね、 SG30 スモークグレネードっていうね、代物なんですよ。これ一級品です。コストは250勢力通貨を払うことによって1個買えます。で、上限が30個。もう僕はね、11個も買ってしまいました。これにはちょっと可能性しか感じないのでね。はい、ってことで今回こちらを使ってね、新しい戦術というか、まあ、やっていこうと思うんですけれども、その前にね、作ってきた武器をご紹介しましょう。こちら、敵のやつ、以前ね、僕がしばかれた敵からですね、まあ、インスパイアを受けて作ってきた MDR なんですけど、これで合ってるんでしょうか、ちょっとわかりません。はい、このクロスヘアがさ、まあ、展開してくれれば、多分その通りになると思うんですけど、なんか閉じちゃってんだよな、これどういうこと。まあいいや、とりあえずね、まあ、今回はこちらを使っていこうと思います。基本ステータス、垂直87の水平57で、エルゴノミが44ゾロ目、精度がゴミで、腰ダメ射撃80の有効射程が102ってことですね。はい、109ではありません。渋谷に行ったことある人手挙げてくれ。俺はない。はい、ということでですね、早速射撃場の方に来たんですけれども、ちょっとね、ここでね、一旦倉庫から引き出しましょうか。ちょっと待ってください。あのさ、束縛のね、このグレネードをちょっとこっちに入れてあげて、で、ちょっと実験したいことがあるんですよ。早速ちょっと実験していこうと思うんですが、まずはですね、このグレネードをちょっと一回こっちにしてあげて、で、これでさ、とりあえず、まあ、ダメージ受けましょうか。一旦な。ちょっとこの辺で。多分これぐらいじゃ死なないだろ、まだ。これで、大ダメージ。はい、結構痛い。からの、ここでですね、このグレネードをこうやったら、多分、あ、まずまず、これ死ぬ、これ死ぬ。あっぷね、水ぐれはダメだって。あっぶな。ってことで、こっちかな。これで、あ、なんでなんで、俺こっち投げたいのに、なんで水ぐれ投げんだよ。やめてくれよ。はい、じゃあまずは茶番はさておき、イングレですね。なんで、これなんでイングレになってない、おかしいよな。は、なんでイングレ投げられないの。あー、なんかよくわかんないけど、謎でした。なんかスモーク投げちゃいました。ようやくイングレです。いっさー、なんで死なないんだよ、なんで死なないんだよそれ。ちょ、気を取り直して、もう下手すぎんか俺。とりあえず、これぐらいの距離でちょっと食らいましょうか、一旦な。これでこうやって食らってあげて、で、イングレ多分真下でこれ食らうと思うんだ、これで。ちょ、とりあえずじゃあちょっとイングレに変えまして、で、これを真下に直撃させる。死なないんかい、死なないんかい。あ、ただこれさ、ワンチャン次死ぬか。いや待って、ここであれだ、わかったわかったわかった、これで回復すればいいんだ。ちょっと待ってください、僕あの自害慣れてませんので、うん、少々待ってください。これで回復したから、ここでちょっとこの水ぐれを食らいましょうか。これで多分さ、行くと思うよ。さあ、来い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 。カモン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 。はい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 。は？てかさ、これさ、あれじゃん。俺死んだらさ、死ぬじゃん、これ。あの、あれないもんだって。あの、応急処置キット。これまずいじゃん。あ、これダメだ。これ実験できねえや。これ実践あるのみってことですね。あ、マジか。じゃあちょっと皆さん、今までのこと忘れてください。
お前は何も見なかった。ってことでですね、とりあえず、まあ、撃っていこうと思います。はい。まずはノンリコイルブラージョン。てか、あんな風に、敵のさ、カスタムみたいになんないんだけど、あれ展開してないのなんで？よくわかんねえもん、マジで。このゲームさ、意味がわからない、本当に。難しすぎる。マジでさ、前回のね、動画見ていただいて、皆さん、僕がね、しばかれた MDR の作り方を、ツイッターのね、画像で教えてください。何かが足りないみたいです。はい。ということでですね、秒速50センチメートルぐらいで、マッティングしました。対戦よろしくお願いします。ちょっとね、今日撮った動画3本分ね、腕立て伏せを貯めていたので、今ね、まとめて30回やってきたんですけど、もう何も考えられない、本当に。もう今さ、大胸筋とかさ、あとはこの広背筋とか、あと二の腕とかね、あとこのさ、上腕二頭筋に、もう血流がね、行ってしまって、もう血液がね、全身から、この筋肉に集中しているんですよ。だから、これは少しね、良くない。はい。ちょっとここはね、もう何も考えられませんので、とりあえず鎮痛剤を食べていく。鎮痛剤だけは食べれるからな。何も考えてなくても、鎮痛警察だけは黙らせましょう。はい。そして見てください、皆様。これ。ほら見て。できた。かっこよくない？これ。これやりたかったのよ。このかっこいいカスタム。これモテカスタム。この作り方、知りたいですか、皆さん。知りたい？じゃあ、しょうがないな。特別に。はい、ということでね、やっていきましょうか。おっと、メンタルブレイクアウトの CEO がいる。メンタルブレイクアウトの CEO に、じゃあ、コビでも打っていきましょうか。まあ、一旦ちょっと、まあ、こっち側から、は？なんかいるな。大丈夫か？いるな。いきなり撃たれてんじゃん、それ。大丈夫？そいつは多分、撃ち返しているのか、ちょっとわかんないな。ちょ、とりあえず、ここで、エナジーゾリンコ、ガブ飲みタイム。いますせ。この辺、いますせ。ロケーションマーキングしといてやろう。誰が撃たれたのそれ。ちょっとよくわかりませんな。おー、マジマジマジ。マジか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 なんでサンスコなってないの。なんでなんで。もう、サンスコだったら勝ってんじゃん。もう、マジかよ。もう、最悪もう、ボンミス案件。なんですかそれは。大全体、くっそ。おかしいだろ、ほんとに。なんだ、もう。やだ、もう、ほんとに。余計なことしかしないじゃん。なんで、なんかめっちゃ見にくいし、あれ。ただのカッコつけじゃん、あんなの。もう、やだよ。マジか。最悪、ほんと。うわ、もう余計なことしたわ、もう、ほんとに。あんなんしなきゃよかった。もう、やだよ。ほんと、もうやめたい。もうやめていいですか？ちょっともうメンタルが持ちませんわ、これは。もう終わったわ。だいぶもう全財産使い込んでたからね。あ、終わり終わり終わり。もうおしめえよ、こんなゲーム。おしまいおしまい、ほんとにもう。キルカメラ一旦見ます。リプレイ案件。ちょ、ひどい、ほんと。もう全然見にくかった、あの距離はさすがにな。近距離だったらいいけれども、うわー、敵は MPX ですか。じゃあ、もう多分あれだわ。ザムザム弾だわ、なんかこの感じ。この安っちい感じ。これにさ、7N31 弾なんてね、持ってこないと思いますよ。あ、違う、これ AP 弾だ。いや、違う、いや、AP 弾だな、これ。うん。弾当てゲームしましょうか、これ AP 弾。もう僕にはわかる。7N31 弾じゃないね、これは。これ AP です。はい。これはもう、勝ってる試合じゃん。あー、まずいまずいまずい。あー、うん。7N31 弾でした。はい。マジかよ、もう顔面ヒットでしばかれんの、もう腹立つ。しかも一発しか当たってない。くっそー。あー、これサンスコだったらもう絶対勝ってるやつだ。もうダメだ。もうダメだ。もうダメだ、ほんとに。あー、もうやっぱさ、良くないかもな、ほんと。僕が負ける原因ってこれ絶対腕立て伏せだと思うんだよね。腕立て伏せさ、どうしよっかな。これ取る前にやったらもう絶対何も考えられないもん。もう頭真っ白でさ、こういうプレミに繋がっていくからな。ちょっとダメですね。これ考えないといけないわ。これからはね、ちょっと動画を撮った後に、まあ腕立て伏せやろうかなって思います。はい、さすがにな。皆さん、今ね、別動画を撮り終えた後なんですけれども、なんとですね、さっきのマッチのサプライを変換していただきました。鈴木のさん、ありがとうございます。ってことで、926とね、まあグレネードが返ってきたんですが、見てください。926。
縮んでませんってことで、ちょっと中身をね確認していこうと思う。お願いします。 MDR ちゃん、あと防具MDR ありがとう。あと防具はさすがに欲張りすぎな。ってことで、ちょっとねもう一度チャンスをもらいましたんで、ちょっとねやっていこうかなって思います。はい、まあ、スモークグレネード大作戦な。ちょっと今回まあわざとね、ショックグレネード2つ持っていって、まあ、ワンチャン死ねるかなっていう。はい、ちょっとね、最初に自爆して、まあ、仲間に助けてもらおうかなって思います。とりあえず、まあ、このスモークグレネードの性能が見たい。気絶するから起こしてほしいって言ったんですけど、あ、まずい、まあ、なんか敵がいるらしいわ。あー、もうそんな、もうみんなさ目もくれずにさ、なんか敵の方に行っちゃってる。これじゃあ作戦は展開できませんな。まあ、時の運ってわけか。敵がさ、あ、いるな。そっち側か。了解した。まあ、敵がね、まあ、気絶取ってくれることをお祈りしましょう。で、こいつしばくはもう邪魔だわ、これ。いらねえ、これマジで。今回サウンストオンリーでやっていくわ。いるんな。そっち側か。これさ、行きたいな。僕ちょっとそっち側から回ってこう。右回りでさ、もうちょっと僕潰しに行くね。とりあえずそいつ。邪魔だから。一旦ちょっと無線通信局2機、しばきまーす。まあ、とりあえずロケーションマーキングしてあげて、エンデンスタンド、センキュー、助かる。あれか、いたわ。はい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 。僕のこと気づいてねえな、あいつ。何やってんだ？あの人何してんだ、本当に。とりあえずじゃあさ、ここでさ、エナジードリンクをガブ飲みタイム、やっちゃいまーす。おい、なんで味方は撃たないんだ、そいつに対して。全然撃てる局面あったでしょ、今。なんでなんでそれ、なんでそれ、はははこれ嘘でしょ。なんか変なやつやってきた、急に。待て、あー、まずい。お前、ほんと、どっから湧いてきた、あっぶねえ。とりあえず、あぶなー、あ、でもここで、スモークは？は？あ、スモークできるわ。はい、スモーク展開、こういうこと。ちょ、待て。まずい、スモーク展開できたけど。ちょ、待って、マジで。危ない危ない。ちょ、味方！味方！